こんにちは。ハーミッツニューホームというゲームです。これが私。押すと転がる。目的は？はあ。あれみたいだね。モンスターズエクスペディション。いやー、そうだよね。これなんだ？あ、音？音入ってないね。なんか屈伸運動みたいなのする。ゴールは下。何？ボーリングの球みたいに見える。どうしよう。いや、右側に行くってことは考えにくいかな。下に行きたい気がします。こうか。こっちだった。いいね。どうやって ここに宿かれ欲しいんですよね。で、この直線上にボールがあればいいな。あー、そっちでもいいのか。これでもいいんだ。よくできてるね。Press X on sand to swap shells。は、このためか。ここでこれができなかったのはここのためだ。やっばー。プレイヤーの位置が変わる倉庫版は一気に難度、難易度が上がる。実質二人プレイみたいなもんだし、壁にもなるし。いや、すごいね。シンプルながらにやばいギミックですね、これ。これを。
両方砂の上に乗ってないとダメだ。これどこ行くんだろうね。上には行けないかな。それをそこにやったら何もできないだろう。いや、これここに持ってくるのが目的なのかな。うん、ここでは入れ替えられない。ここだとこれを下に落とすだけで終わってしまう。どうしよう。最初の一手目を間違えた？やれることあれへんもんな、でも。いや、最初にこれをもっと、これをするべきだったのか。そうするとこうなって。それから？難しくなっちゃったね。えらく。ああ、そっか、それでいいんだ。押さなくて。こうか。で、一個落として、ここ、いや、合ってる。ここに置いて、こっちだね。いや、ちょっと、初手で詰まっていたが、面白かった。ここに来るといいのかな。最初にこれを下に下ろすしかなく。そしたら、左に押したい。そしたら、ここだから、そこは、こことここか。で、こうだ。なんで違うわ。いや、これ、このままボールを押せばいいんだ。ああ、できた。なるほど。そこ？ここで止めたいよね。どうやって入れ替えよっかね。
これがまずこうでしょ。で、こうなって、こうか。オッケーオッケー。面白い。ずっと面白い。さすがにここでいいよね。変な方向から伸ばすってことはないよな。一つは左に落としちゃって、どうやって入れ替わろうかな。こんなことをやるメリットがないんだよ。ああ、上で落とす。いや、ないな。この砂浜が2つある。ここに2人いる意味があまりない。違うよね。やっちゃうな。上に落とすはまあそれ以上先がないから下なんだよな。下の横に落として上から下に叩き落とすっていうのしかないと思う。他の島を使うとか。
なんかこのヤドカリを別の空間とワープさせる。いや、できない、できない、できない。できても良さそうだけど、できない。下に押す。あ、ん？これでよかったんじゃん。いや、あってるあってる。なんだこれ。で、かいし、まさか。これは入れ替われるのか。ここに入るのが私の目的だ。ここに、この真上に道を作ればいいのかな。ここに作ればいいのかな。いや、これを上に上げてスワップかけたいんだから、これを上に上げるにはここに道が作れればいいだね。このブロックを上に持ち上げたい。こうしてこう Thanks for playing。 あ、面白かったね。可愛かったね。可愛かったね。いや、こういうの好きだな。オープンワールドのマップでギミックが少しずつ難しくなっていって、でちゃんとなんかそれ以外の解放は多分ないよねっていうぐらいまで練られてて、色合いも良くて、これすごいね。なんかこの海面がさ、微妙になんかランダムっぽい感じになってる。すごいね。どうやってるんだろう。テクスチャーみたいなのがうっすら見えてるね。すごい。これシンプルに見えてめちゃくちゃこだわってるね。これどっちかというとなんかピクセルアートみたいな文脈に近いイラストレーションだからすごいな。ちょっと尊敬する。これ真似してみたいな。いや、いい作品だった。これがハーミッツニューホームというゲームでした。おすすめ。面白かった。